これは農業を志す若者とそれを支える人たちが農業という仕事について率直な思いを話した映像です。農業はメーカーでもあり販売店でもあり加工品もできる最高の仕事だと思っています。作業がすごい大変なところで体力がすっごい消耗されるんですよ。日光がすごかったり、今は涼しいんで大丈夫なんですけど、あとは日焼けとかがすごい気になっちゃいますね。生産面では、収入源が不安定だったり、より良い作物が作れなかったりすることが多々あるので、そこがマイナスの意見だと私は思います。みんな結構なんか焼けるとか土まみれで汚れたりとか汚いみたいなイメージを持ってると思うんですけど、汚れたのって頑張った証だし、収穫時の達成感とか疲れるのもたくさん働いて自分が頑張った証拠なので、すごい楽しいですね。農業やろう。農業は本当やり方次第で無限に広がる可能性があるっていうことです。例えば、椎茸、キクラゲの場合は、干すと、賞味期限をすごく伸ばすことができたり、加工品にすることで全く別の方に食べていただけたり、そういった可能性を広げることができる。お客様の、買ってもらえる、買ってもらえた時の笑顔だとか、そういうのを浮かべながら、物を育てたり、物を作ったりすると、すごく楽しくて、その買ってもらえた時の嬉しさ、美味しかったですって言われたりとか、ありがとうございましたって笑顔で言われるとちょっと嬉しいです。私が思う農業は人との関わりがとても良いことだと思います。普段あまり関わらない人でも大人と関わったり、いろんな人と関わることが多いのでとても良いことです。農業をやろう。農業をやってる人たちを見ていると、やっぱり疲れたとか全身運動だからもうやりたくないっていうような気持ちがすごくよく見えてきて、行動にも現れてきますが、やっぱりそのやってるところを経てそれぞれで成長していくっていうところがすごくよく見られますし、一つ一つの作物ときちんと向き合っているところを見ていると、どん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 成長しているっていう姿がよく見られます。自然を身近で感じられる環境で一から自分たちで作っていくので、昔よりも食べたいっていう気持ちがすごい強くなりました。生産者側なので収穫してすぐの野菜を食べることができることです。採れたて新鮮な野菜を食べれるのは農業をしている人の特権です。やっぱ日本の第一次産業で日本の国民の生活を担っていく大事な存在で、責任感とか使命感とかあるのが他の業種とかにはない特徴で、すごいいい点だと思います。農業をやろう。自然の中でこう作業ができるというのがとてもいいです。自然を直に感じることができます。自然に触れることができ、夢中で農業をすることができ、すごくいい経験になります。そんな経験は多分農業にしかできないと思います。またこれから AI や機械化、そんなことで多分手間も省けていって、どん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 農業が新しい産業としてこれから活気を浴びてくると思います。なので多分これからは農業かっこいい職業になると思います。農業をやろう。山農人育成プロジェクトでは若い世代の就農を後押ししています。農業技術だけでなく、収穫した農産物を使った商品開発や販売マーケティングなど、ビジネスに必要な知識・技術を学べます。詳しくは横須賀商工会議所情報企画課にお問い合わせください。